世界真新鲜，来看哪只煎猪排，哪看小燕的表演。这是日本东京有一间主题餐厅，这是因为餐厅的头家想要向外国旅客推广日本小燕的文化，才想到这一步。不想要到真侪人生意真好，真侪人来定位，所以即马头家阁爱增加表演的时段。两位小燕选手准备对战。这不是竞技场，而是位于东京的一间小燕主題餐厅。相撲を皆さんに知ってもらいたいなというのはありましたね。今みたいにこういうのはちょっとイメージしなかったんですけども、海外の人にも、日本の人にも相撲をよく思ってもらいたいなと思いました。在场上表演的拢是退役的小燕选手，透过示范比赛方式，和外国旅客认识这项传统的竞技活动，同时也会邀请游客上竞技台体验，和活动更加有趣味。 The best thing is the sumo wrestlers themselves are so personable and really take the time to make it such a funny, enjoyable experience. And I like that it's kind of gives an opportunity to everyone to be a part of the show as well. 餐厅消费是一人11000块支票，大约2400块台票。那有小燕表演活动，也提供人客日本的手路菜、蔬菜制作的煎猪排。 餐厅头家，同时也是退休小燕选手田中康裕表示，目前店内有6位前职业小燕选手，因拢真用心，伫咧推广这项传统文化，同时也会分享过去伫比赛时经过的艰难情形。伊表示，甲正式小燕比赛气氛沉重佮严肃无同，餐厅的互动表演充满欢乐甲笑声，人可伫娱乐中得到知识，同時也為這的前職業選手展開事業第2春。最初11月19日にオープンをして、最初の11月はとんかつ屋さんだけでやってました。その時にちょうど国がインバウンドを受け入れるのを開始しましたっていうタイミングとちょうど一緒になって、そこはもう僕のラッキーなとこだったんですけど、12月からはお客さんがもうずっと満席ですね。 目前只有伫中昼時段表演，有約已經全部辦啦。餐廳頭家拍算招募更較濟退休的小燕選手加入，佮增加每一擺的表演時段。公司新聞張武平評譯。